はい、というわけでどうもマルトラです。今回はジャンプチなんですけども、今日は決闘やっていこうかなと思いまして、今週の特別ルール何もなしというわけでやっていくんですけども、今日使っていくパーティーこちらというわけで、情報修正したオールマイトを使っていこうかなと思うんですけども、技レベル上限解放されてめちゃめちゃ強くなりましたね。で特性で永続のバフがついたんで火力めっちゃ出るんですよ。で必殺の、必殺ダメアップ、これ 20% に引き上げされたんで、今日はフィニッシャーじゃなくてバフ要因として使っていこうかなと。そんでやっぱりね、オールマイト元ナンバーワンヒーロー使うんやったらね、現ナンバーワンも使わなあかんやろというわけで、エンデバーも使うという見た目重視のパーティー。さあというわけでやっていきましょうか。よろしくお願いします。というわけで3枠目ベジット対面か、まあいいんじゃないかなと思うんですけども、オールマイトの強みはね、結構火力かと思いきや意外とねバフなんじゃないかなと思うんですよ。今までバフの数値は確か 6% ぐらいやったかな。それが、技レベル13にすることによって、20% になるんで、必殺1個 20% バフで、キラーなしで 600% 出ますんで、で今回の情報修正で特性で、バドリアムバスついたんで、だからバフ兼火力みたいなんで、すんごい活躍してくれると思うんですよ。で今回は電ボ、ちょっとお休みしていって、マンソルちゃんで実質友情ダブルコピーというね、状況なんですけども、オールマイトに、ダブルコピー友情使うので、あ、忘れてました。はい、今日の本番というか、今日の本題、オールマイトの友情ダブルコピーなんですよ。はい。まあ、情報修正したオールマイトを使う兼友情ダブルコピーがやべえっていう動画になっているんですけども、オールマイトの友情技は60万回復なんですよね。ダブルコピーで。1個につき30万回復して、攻撃と必殺がね、30ぐらいバフされるんですよ。だからダブルコピーした結果、60万回復、必殺、ダメ、攻撃、60% バフみたいなもんなんですよ。666なんですよね。これなんか、あるんですかね？このオールマイトと6の数字。こんだけなんか合わさってんのおかしくないですか？よくわかんないんですけども。でもってここに関しては、クロロ発動して、ガード積むというムーブ。まあね、一応60万回復するとは言え、ガード安定で積んでおきまして、でもって地元壊していきながらの、もう一発陣で友情コピーしていきまして、さらにバフ&回復と60万回復。これきっしょいね。何この回復力。こんだけ回復したらあかんと思うんですけども。でもって7子お姉さん割なんで、めちゃめちゃダメージ入るんじゃないかなと思っている。まあさっき2枠目でバフ回答と積まれたんですが、まあ関係ないんじゃないかなと思いますわ、いかほどというわけで。まあベジットからのダメージはがっちり守っていきまして、オールマイトくん、あ、貫通する、あららららら、貫通する勢いっていうね、今の火力やばない。今ので60万回復、必殺ダメ 140% バフで、火力っていう、えぐすぎる。仕事の仕様が半端ない。んで必殺自動変換ついてますんで、ラス枠でレジェンド溜まる確率が大幅にあるんですよ。溜まるめちゃめちゃ割るんで必殺を。はい。まあ、バフなんか見る価値ないですわな。はい。いくら、現環境最強火力のジョリンといえど、黄色のね、環境最強今ジョリンやと思うんですけども、まあ、昔の最強、白石さんも負けてはいないぜっていうのをぜひとも見せていこうかなと思うんですが、相手さんこれは4つ割り、まあいかほどなんですけども、ジョリンどんだけ入る、あんまカスダメですよね。はい。ほんでもって白石さん素晴らしいです、ありがとうございます。まあ今日こんな感じで頑張っていくんですけども、あ、もうオールマイトめちゃめちゃ強くなったね。僕は嬉しいですよ。高校ちょうだい、
ナイス高校。ここ先行取った場合、ラスワク、竜王、ルフィで先に殴られるんで、このオルマイちゃんの 140% バフ吸収されていたんですけども、そのダイソンを破壊していく。僕がどでかいゴミとなって、その吸引力を封殺していったんですけども、んでもって今回相手さん3枠ぶっぱっぽいな。オールマイトね、3枠ぶっぱで使うのもかなり面白そうな感じがしているんですよね。というかそのポテンシャルめっちゃあるんですよ。で今の環境赤が多い。まあトグロ兄弟、去年のブラックフライデーのねトグロ兄弟からの流れ、あそこでちょっと一旦ね、最近なんかジョリンとかあとライトリュークとかね、まあいろいろ属性分かれてきたかなっていう中で登場したマンソルちゃんなんで、もう今ね僕属性の中で一番赤が強いと思うんですよ。っていう環境に再臨した伝説のヒーローオールマイト、これはねなかなか刺さると思う。3枠目のクソぶっぱ要因オールマイトでも全然いいんじゃないかなと思っている。でもし決め切ることができなくても、3枠目で解除パーティーとか積まれてね、だとしても必殺でバフ積むんで、だからね全然立ち回りできるんですよね。そこがめっちゃ優秀。今までオールマイト、無突、キラーなしで 600%、これは情報修正前からは何も変わっていないんですけども、だからね、めちゃめちゃ火力出て優秀やったんですよ。まあ、情報修正前は特性でバフがなかったといえど、600% は伊達じゃないんで、結構使いたかったんですけども、あんま置く意味がないんですよね。まあ、かたや今はもう、バフも伸びたし、特性でバフもついたしで、置く意味しかないんですよ。まあ、僕は、火力じゃなくて、耐久に寄せて僕は3枠ぶっぱすんの嫌いなんで、4枠目まで行くパーティーを組んでるんですけども、全然3枠ぶっぱで、火力パーティーで僕はいつもトグロ兄弟を使ってるんですけども、このオルマイちゃんにするの全然いいんじゃないかなって思っているんですが、でここに関してはぶち込んでいきまして、これぶっぱ決まってまうな。一応レジェンド一発は不発でいくんですけども、多分これ勝ってしまうよな。オールマイトの火力がどぎついことなことはもうまっことなんですけども、ギリ耐える？わー、ギリ耐えてくれた、ありがたき幸せ。ただね、この押し込みよ。で、65万回復とかいうね、アホみたいな耐久値。3枠目でバフ回積んでへんで、皆さん、皆ちゃん。バフ回積んでへんのに、耐久力よ。90万残ってんねんけど、ラス枠に来て。何これ。意味がわかんないんですけども。でもってここに関しては、まあ、ザンザス等々のムーブを決め込まれたんですが、まあ、こちら側は、弱体化積むんで、まあ、ガード等とはほぼ相殺なんですけども、レジェンドこれもっぱつまた発動できるくない。この必殺自動変換がやっぱりいい味出してるんですよね。ぶち込んでいきまして、素晴らしい。2発動していきながらの、バフ見ていきましょうか。相手さんバフ60の見る価値なし、こちら側300、おら、マイナス、ゴリマイナス。まあ、計算めんどくさいからの、必殺ダメは、オルマイちゃんとなってる 140%。以下ほど5つあり。まあ、今回も、ダメージすんげー出るんじゃないかなと思います。というわけで、ズドンと、まあ、オーバー140万近くは安定で出ますね。ありがとうございます。やっぱね、友情の回復が伸びたんめちゃめちゃええなぁと。あらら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 ら、これは非常にまずいんですけども。いや、弱点属性の空城ジョリンとかいうオナゴが来たやんけ、お前。これはどうなんのか。いやー、属性芸には抗えないんですけども、どんなキャラでも。ちょっと厳しいもんがあるんですが。そうですね。まあ、ここでバフ回積んでいく。相手のバフ的に、2枠目で割ってほしいな、これは。すんごい割ってほしいっていうね、願望と捉えていこうかなって思うんですけども。まあ、ここでバフ回は積んでいくんですが、
いやー、なかなか厳しいな。属性ゲーはもう何もできひんのじゃないかなって思うんですけども、まあね、オールマイトね、情報修正で回復友情伸びたやんか。8万も伸びたんですよ。僕はね、回復伸びるといえど3万ぐらいかなと思ってた。修正前が22万回復なんで、3万アップの25万回復みたいなね。なんか25ってなんか個人的にキリのいい数字かなって思ってたんで、それぐらい、まあさすがにその上はいかへんかなって思ってたんですけども、その上の上をいく30万という大台に乗ったで。そこやっぱり他の限定との差を出したかったんかな。限定小野寺、あいつの、友情技が25万回復なんですよ。まあ、あの人、限定普通の記念キャラなんで、やっぱそこ伝説やったら、限定と一緒の、普通の記念と一緒の回復量はあかんやろってなったんかな。そこ5万もマウント取ってるっていう。その差はかなりでかいかなと思いますわというね。はい。オールマイトの演説。はい。レクイエムとも捉える。はい。この状況ね、素晴らしいんですけども。そうですね。これ、全割りできるか？変な感じに散らばったんですけども。できるな。OK。レジェンドは発動しましょうか。一応、29% ガードと60万回復なんで、いや、いくらジョリンといえどやろ。さすがに。これは耐えてくれることを信じる。ここでバフ回積んでへんのが、かなりな板で。ただ60万回復はもう実質バフ回一つみたいなもんなんで、そこうまいこと回復を活かしていきたいなと思ってるんだ。あー、やっぱり火力は全然出えへんな。どんだけ入る？ジョリンくん。あららららら、そんだけやっぱ削る。あ、やばい。あぶねえ。あぶな。こういうことがあるんですよ。オールマイトの友情ダブルコピー。ここで、ミリ耐えして、ラス枠につなげるという。これなんですよ。このね、オールマイトで勝つ意味はあんまないんですよ。耐えたらええねん。60万回復して。いや、今の60万回復のええところが出たな。ありがたき幸せ。ほんで言うの忘れてたんですけども、オールマイトは必殺で、レジゲージアップ 50% 積みますんで、ラス枠で、レジェンド溜まることがもう約束されてるんですよ。マジで強い。あいつさんバフ1、3、5の幻突、必殺ダメ5輪ほど。こちら側299の謎寸止めで必殺ダメオルマイちゃん以下ほど、おつわりなんですけども。いや、さすがにまくれると思うけどな。アドバンテージ60万なんですが、素晴らしい。ほんでもっては、マンソルちゃん頼むよ。はいー。オールマイトのギリ耐えが行きましたわ。今のはオールマイちゃんの良さを見せれたんじゃないかなって思うんですけども。さあ、よしゃすというわけで、ねるねるねるねとかいうお菓子が来たというわけで、しかもジョーザーでガード貫通。いやー、なかなかきっしょいムーブをしてくんな。ただオールマイトの3枠目の性能半端ないねんな。これレジゲージアップ必殺自動変換バフ超火力っていうね。マジでこれからオールマイト3枠目に置く人、火力ぶっぱでも使う人いそうな感じがしているんですが、ここ割られたか。ここの割きっしょない？なあ、めちゃめちゃきっしょないなんですけども、輪っか内の横ね。これどんだけダメージ入る？多分えぐいくらい入るんじゃないかなって思うんですけども。あ、まあ一応バフ買いは済んだものの、あ、やばい。きっしょーい。なんじゃこのクソ火力は。意味わからん火力出ていたところでね、やっていくんですけども。いやー、そうですか。これ、1枠目で40万削られんかと。なるほど。このアドはさすがに厳しいな。で、ラス枠がね、フリ属性なんで、
ちょっとこれどうなるかやな。あ、ここでも割る、ここでも割るとかいうクソムーブ頂戴していきまして、これは先に友情コピーからのデンちゃん発動して、はいと、そんでもって、ヒゲなんですが、いやかなり厳しいな。ここでどんだけ入るかやな、ダメージが。いかほど、あ、きっしょい、きっしょいことなっとる。なんで2枠目でこんだけ削られてんのなあ、マジで意味わかんないんですけど、バグを疑うレベルなんですが、んーで、ジョルノと、ジョルノでオルマイちゃんっていうね、ちゃんと、耐久面しっかりしているという状況で、4つ割りか、生人間ムーブ AI ムーブを決め込んで3つ割りでお願いしたい。生人間、言わずもがな生人間、言わずもが生人間なんですけども、京都破壊していきまして、これはね、レジェンド2回発動しよう。ここは、相手さんにゴリ耐久されてるんで、ここはレジェンド2回発動して火力望んでもいいと思われる。23% ガード相手さん積んでますんで、だからここはがっちり守られるんで、まあ相手さんの HP、まあ、回復等々積んでるんで、50万ぐらいまで削れたらいいかなという感じかな。ガード積まれてるから、まあいかほどというわけで、まあそんなん関係なく負けそうな気もするんですけども。あ、結構入った、素晴らしい。あ、やばい、え、嘘やろきっしょー、シンプルきっしょー。さあ、というわけでラスト1回やっていくんですけども、あのガード貫通がキモかったというね、そういう結論に至ったんですが、まあ、やっぱガード貫通等倍やったらあんなダメージ入るんか、厳しいなめちゃめちゃ厳しいな。今のはちょっとビビってもうたわ。ほんでもって、今回先行取りました。まあ言うの忘れていたんですが、このパーティーは先行が圧倒的に有利と、なってますんで、ようやくこれ先行取れたんでいいんじゃないかなと思うんですが、 OK、 これは、2枠目のバフ回4つがこれぶっ刺さっていくんじゃないかなと思うんですけども、やっぱさっきのは1枠目で40万削られたんが響きましたね。言わずもがなの。で、今回は、倉庫さんと先行取っているんで逆襲ダメージは全然入んないし、そうですね。ちょっときっしょい盤面になっとるやんけ、俺。どないなっとんねん、クソがよ。これでワンチャン。あー、いいところに生成してくれたけど、必殺の着地点がゴミでしたね、今のは。まあ、ワンチャン。お前、どこに着地しとんねん、そこに青生成してくれ、言う話で。はい。まあ、最後の最後でクソムーブというね、素晴らしい状況ではあるんですけども。まあ、火力ぶっぱという定番のパーティーね。まあ、ガード貫通、等倍か有利以外やったらほぼほぼ耐えれるんですよ。まあ今はびこっているトグロ兄弟もガード貫通なんですが、有利属性なんで属性ゲーで耐えることできるし、ライトリュークはまあ言わずもがなガード効くし耐えれるし、ジョリンも耐えれるっていうのはさっきね、分かったんですけども、ジョーザーに耐えれないという。あと黄色のガード貫通、黄色のガード貫通積んでる人まあいないんでね、いいんですけども。あと緑のガード貫通、緑のガード貫通もね、あんまね、今の環境いないんでいいんですけども、ちょっとさっきのはビビってしまったな。ジョーザーが天敵なん、こいつ。嘘やろ。ダークホースにも程があんねんけど。全くのノーマークやったで、ジョーザーなんか。マジけ。これでは、これちょっと着地が終わっとんな。どこに着地しても、割れへんな。まあ、しゃーねーかな、これに関しては。はいと。レジェンドは発動していきまして、5つ割り。
まあ、2枠目でも生成できなかったしっていうね、あ、一番最後の戦いが絶対グダルというのが、マルトラなんですけども、ただここは、100% 耐える、等倍のガードなんで、で、倉庫さんの逆襲、相手さん減ってる HP0 なんで、はい、HP 満タンなんで逆襲ダメージが0です。はい、数の火力で、倉庫さんは数の火力あんまないので、はい、ガードのダメージもろ食らうんで、はい、100% 耐えることに成功しているんですけども、はい、ゴミダメ、ゴミダメのごとくですね、これは。んーで、あ、5個割でも半分削った、まあまあいいんじゃないかな。ただラスワーク不利っていうのを見てなかったところで救急車が通っていったんですけども、どうなんのかな、これは。ワンチャン負けるんですけども、やめてくれ、それで、ブベ。まあ、ぶち割っていきまして、まあまあ、邪魔を全回収できたか。この弱体化刺さってくれへんかな。相手さん、バフ、151の必殺ダメ、カス。こちら側は、280、今日めっちゃデバフされるな。必殺ダメは、はい、オルマイちゃん。いかほど、5つ割り、6つ割りか。6つ割りもしてるんで、これはまあいけるでしょう。めちゃめちゃデバフするやん、今日の人ら。なんでなん。外役大好き、ワンサカ、ワンサカなんですけども。何個割りや、これは。5つ割り、ないしは6つ、やめてや。やめてや。生人間、ラストのラストで生人間なんですけども。これ耐える？余裕に耐えてるところで、はい、ありがとうございます。